小さい時からスケボーを乗せたりしてて、そのうち一緒に滑れるようになったらいいなと思ってたんですけど、最初はもう全く興味を持たなかったですね。で、乗ったとしてもウルトラマンみたいにして乗るぐらいで、まあ、そうこうしてるうちに、まあ、一緒に滑る同じぐらいの年齢の仲間ができて、そのうちの一人が一慶だったんですけど、とにかく二人で競争しながらやってました。でその頃からなんですけど、やっぱユウタはなぜか新しいトリックを練習しだすと決まるまで帰らないっていうようなことが多かったです。今でもそういう傾向があって、体の負担全く考えずにやることが多いので、まあ、ちょっと心配したりはしてるんですけど、まあ、そういうのがまあ今の彼を作ってるのかなという気はします。当時からまあコンテストに関しては新しいことをやって失敗するよりもできることをかっこよく決めた方がうまく見えるということを伝えてたので、常になんか失敗を減らすような取り組みっていう感じのことをしてたんじゃないかなと思います。でこれからまあ俺のアドバイスとかも全然なしに成長していくんだと思うんだけど、期待も込めて5つ伝えておきたいと思います。1つは怪我だけはしないよってことですね。2つ目が多分プロっていう感じになってくると、求められてる条件に合った演技だったりトリックだったりっていうのをその場でパッとできるようにならないといけないと思うんですよね、まあ、だからそれができるようにするっていうこと。3つ目が、まあ、常に人をね感動させることができるようになるまで、トリックだったりとか、まあ、動きだったり、まあ、全てにおいてなんですけど、こう磨き上げてほしいなと思います。で4つ目が、フリースタイルで稼ぐことができる世界っていうのを自分自身の手で作り上げてほしいなっていうふうに思います。で最後ですね、こうやってたらね、スケボーってなんか、ま、自分がやっぱ楽しまないとダメなんですよ。なので自分がとにかく楽しみ続けるっていうことですね。ずっとやり続けてるとなんか義務のように感じる時期が来ると思うんですけど、そこをなんか乗り越えてほしいというか、ま、とにかく楽しんで続けてほしいなと